皆さん、僕、桐崎英二は今、ちょっと鼻炎なんですよ。なんで鼻炎なのかというと、クーラーを17度にしてつけているからなのであります。僕ね、最近クーラー病なんですよ。クーラーがないと寝れないみたいな、不眠症になる的な感じでございます。このような突起物を鼻に挿入している。なんかエロい。なんかエロいぞ、これ。そんなことはさておいて、僕がね、今回、何が言いたいかというと、くしゃっと。そう。くしゃっとしたい気分なんですよ、僕今。ということで、今日は、くしゃみをね、100回して、なんとかこの鼻炎を解除しようというわけでございます。くしゃみしたらね、鼻水治るじゃないですか。それをね、応用するわけでございます。あら。できました、突起物。それでは100回いってみよう。レッツスタート。あ、かゆい。ストライス。この要領でいきたいと思います。待って、部屋中ツボだらけになるんじゃねえの？残り90回はちょっと休憩、今休憩します。精神的にマジきついんで、残り90回いってみよう。ストレイ。ストレイはストレイ。やべえ。ちょっと鼻血出てます。またの機会ということでお願いいたします。しようというわけでございます。くしゃみしたらね、鼻水治るじゃないですか。それをね、応用するわけでございます。あら。できました、突起物。それでは100回いってみよう。レッツスタート。あ、かゆい。ストライス。この要領でいきたいと思います。待って、部屋中ツボだらけになるんじゃねえの？残り90回はちょっと休憩、今休憩します。精神的にマジきついんで、残り90回いってみよう。ストレイ。ストレイはストレイ。やべえ。ちょっと鼻血出てます。皆さん、僕、桐崎英二は今、ちょっと鼻炎なんですよ。なんで鼻炎なのかというと、クーラーを17度にしてつけているからなのであります。僕ね、最近クーラー病なんですよ。クーラーがないと寝れないみたいな、不眠症になる的な感じでございます。このような突起物を鼻に挿入している。なんかエロい。なんかエロいぞ、これ。そんなことはさておいて、僕がね、今回、何が言いたいかというと、くしゃっと。そう。くしゃっとしたい気分なんですよ、僕今。ということで、今日は、くしゃみをね、100回して、なんとかこの鼻炎を解除し